困ったことです、女王様。怒った女が押しかけてキス泥棒を見つけたと外でわめいております。わめく人は嫌いです。会いたくなんかありません。ダメだときっぱり言いました。しかしちっとも聞かないでわめき散らしているんです。黙らせろ。黙りません。じゃあ帰らせろ。帰らないから困るんです。帰らないよ。黙らないよ。いいもの見たんだよ。法律違反だ。女王様に告げるんだ。何を見たの？男だよ。男の人が何したの？こいつが昨日こそこそと若い女とキスしていたんだ。私は絶対反対、許せない。二人は罰を受けなきゃいけない。鞭で打とうか島流し。さあさあ決めてもらいましょう。法律の本にも書いてあります。こっそりキスしちゃいけないと。ああ女王様、そうじゃありません。二人は悪くありません。おだわり、なんてことを言ってるんだよ。二人は罰せられるんだよ。そうなんだよ。こいつはしつこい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 。一体どこまでしつこいやつだ。しつこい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 。彼女の言うこと本当かしら。どうしたら確かめられる？私よりもここにいる本人に直接聞いたらどうでしょう。そいつに聞いても無駄なこと、デタラメ言うに決まってる。お前は黙って、こちらいらっしゃい。さあさあ話してごらんなさい。聞いてください、女王様。一目でこの人を好きになり、この世で一番愛しています。それほど彼女は素晴らしい。だからキスをしたのです。それはそれは素敵でした。そうか、それでキスしたのか。好きでキスとは素敵じゃないか。素敵だなんてとんでもない。罰してやらなきゃ気がつかない。人の幸せ壊す気か。だけど法律破ったんだよ。とっても助けてあげたいけれど、法律違反じゃ仕方がないわ。女王様、もう一度お考えを。法律違反じゃありません。お願いです。キス泥棒じゃありません。愛を誓ったのです。こんな風に。女王様、愛は素晴らしい。二人のキスは美しい。そう思うけど、まだすっきりしないわ。もう一度見せてくれる？この二人は悪くないわ。法律違反なんかじゃないわ。そうだ、この法律を変えよう。無実の罪人出すのをやめよう。若い二人を祝福しよう。こっちのババアを懲らしめよう。お前は意地悪大嘘つき。女王様、私は嘘は言いません。聞いて呆れるでババア。お前はずるい、のぞきまねんだよ。嘘つきなんか見たくもないわ。とっととここから出ておゆき。嘘つきなんか見たくもないよ。さっさとここからつまみ出せ。私は見たんだ、嘘じゃない。ただ引けていかない。さあこちらへ来てお座りなさい。綺麗なキスで全てが分かりました。ありがとうございます。いいのよ、お礼は。これからもずっとお幸せにね。さあみんなでお祝いしよう。歌って踊って楽しくやろう。楽しい歌と楽しい踊り、さあさあみんなでやりましょう。